先ほど強烈な草刈り音がして、どっからしてんだと思ったら、おそらくここの隣んちですね。人が作業しているのが見えます。切って積み上げてる。こんな2月に草刈り音なんてと思ったら、隣んちの土地の所有者なんか聞いてない。人がいる。この人、あの積み上げた木の束に火をつけるんではないかと思われる。野焼きするんじゃないだろうか。今日土曜日なんです。2月27日土曜日です。市役所の人に連絡したくても休みだし、黒林さんに連絡したくても今日は予定が入ってることを知ってます。今の時間はいない、電話出れない状況にある。警察に電話して来てもらおうとしても、巡回の人とかもこっちの人は知りません。群馬県でお世話になっていた安全相談室の中澤さんに電話しようとしても、今日は土曜日なので、 おそらくいらっしゃいません。この人が何をするかが怖いです。先ほどのすごい騒音、もう気持ち悪くてしょうがなかったんだけれど、こんな間近で作業されるとは思いませんでした。ありえないと思ってました。ここは誰か所有していると思っていませんでした。この土地、私がいる隣の土地です。もう怖くて震えて、どうしよう。外に行ってこのおじさんに火はつけないでくれとお願いしたいんだけれど、でもあの人も冷静に私は話せる気がしません。またああいう人に限っておじさんだから、年いってるっぽいから、私らここ何年も住んでんだって言い出すでしょう。同じことの繰り返しです。そして喧嘩になるでしょう。消防車を呼んだとしても、警察のパトカーを呼んだとしても、私はその音でやられるし、電波にやられるし、結局何をしても私には害が加わるんです。もうただただなされてるところも、これを見てるしかないし、苦しむしかない。このね、逃げ場がない、この精神的苦痛はもう耐え難いんだよ。事情説明したってわからないだろうしさ。